していきたいと思います。Han du sådan noget med jætterne om godt?ピラーを置くと助手席側エアバッグとピラー置くね OK ですね。はい、伝わってるかと思いますが、音がしなくなりました。で、音が出る時の動画でステアリングギアボックスラック&ピニオンの音だと思うから交換しますって言ってたんですけど、実際僕の思い込み勘違いで、ステアリングコラムでした。でステアリングコラム交換したら、音の方出なくなったので、これで、作業は完了になります。